カネコでございます。ということで、本日の食材がこちら。よいしょ。アイゴっていうことでね。それではこちらをさばいていく。はい、ありがとうございました。本日の食材がこちら、アイゴ。っていうことでね、今日は危険な魚シリーズです。魚介類には毒を持つものたくさんいます。で、毒の種類でも大きく分けて2種類あります。一つ目は食べて人体に入るとダメな毒。で、もう一つは毒針に刺されちゃうとパンパンに腫れちゃう毒。食べちゃダメな毒を持つ魚で有名なところで言うと、フグですね。フグのテトロドトキシン。あとは、スベスメマンジュウガニだとか。あと、イシナギとかの肝臓。あれもね、ビタミン A がたくさん入ってて過剰摂取になっちゃうんで、食べたらダメと言われてますね。そう、内面から効いてくる毒じゃなくて、外部から毒針とかが刺さるとやばい毒を持ってる魚で有名なのが、アカエイとか、ゴンズイ、オコゼ、そして今日ここにいる、アイゴ。まあ、ここら辺が有名ですよね。よく防波堤でも釣れる魚です。で、このアイゴ、どこに毒があるかというと、背びれと、あと尻びれですね。これ全部毒針になってます。今日のアイゴは全部ひれ切ってくれてあるんで、ちょっとわかりにくいんですけど、で、あとね、ここに隠し針って言って、ニュッとね、あるんですよね。これも切ってくれてあるんで、今見えないですけど、ここも危ないです。まあ、とにかくアイゴは、ヒレに刺さったらやばいと思ってください。まあ、僕もね、毒の魚に一回も刺されたことないんで、痛さは味わったことないんですけど、刺された経験のある人に聞くと、もうめちゃめちゃ痛いらしいですね。そんなアイゴ、お味の方は、まあ、ネットとかの評価だと、まあ、磯臭くて食べれないぞっていう評価が多いんですけど、下処理をしっかりすれば、美味しい魚なんですよ。で、その下処理っていうのはね、簡単で、生きてるうちにもう内臓を取っちゃって、あと血をできるだけ抜く、これをするだけですごく美味しい魚になります。で、僕聞いた話によると、アイゴって内臓が食べられるみたいなんですよ。ゼンマイっていうらしいんですけど、煮付けとかにすると美味しいんですって。この一匹は内臓を抜いてありません。なんで今日ね、下処理してないアイゴと下処理してあるアイゴ、食べ比べをしていきたいと思います。で、内臓は煮付けで食べてみたいと思います。調理方法はもちろんお刺身でいきたいと思います。よし、そしたらね、この内臓ある方からおろしていきましょうか。で、アイゴの内臓がちょっと面白い内臓なんですよね。ちょっとわかりやすく見ていきましょう。こういう風に、中のところを切って、せーの。パカッと。うわ、くせえな。臭い。臭いけど、このアイゴすごい。油すごい。うわ、これさ、内臓脂肪がすごいな。あれ、もっとね、違うんですよ。ぐるぐるぐるって巻かれてるんですよね。うわ、でも匂いはきついな。よし、来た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 。こっちから見ると分かりますよね。ぐるぐるぐるとなってます。これがね、うまいらしいんですよ。で、これ煮付けにして食べるのはいいんですけど、胃袋と苦玉は取りましょうか。これ、この黒いところね。これは絶対取った方がいい。一応ちょっと綺麗に洗いました。これ食えるんかな、これ。何かが込み上げてきた。ここら辺まで。これはちょっと強敵かもしれんな。でもカスは取れたんで、しっかり濃いめのタレで煮れば食えるんかな。そしたらじゃあお鍋に日本酒、醤油、お砂糖で、みりんをちょいと入れて、今日は水なしのこってりバージョンで煮つけていきます。火にかけて内臓をボチョン。よし、これで蓋をして、よし、その間にアイゴをさばいていきましょう。で、さばくときもね、要注意ですよ。いくらヒレ切ってやったとしても、この切ってあるヒレのところに手は持っていかない方がいいですね。で、アイゴの骨はね、かなり硬いですね。ほら、めちゃめちゃ硬いです。よし、はい、頭を落としたら3枚におろしていきます。で、アイゴはね、見ての通りお腹がかなり広い魚ですね。こういう感じで。まあ、でも、さばきやすいですね。鱗はね、ないんですよね。わぁ。あ、いい油持ってるわ。特にこの包丁を引くとき気をつけてくださいね。ヒレにブスッと刺さったらとんでもなく深く入りますんでね。こんな感じ。お、いいね。で、今日のアイゴは特に油が乗ってるアイゴを買いました。こんなに油の乗ってるアイゴはなかなか珍しいと思います。
はい、こんな感じ。こうしてみるとものすごく美味しそうな白身ですよね。こっちが内臓入ってた方ですね。で、こっちが内臓取ってある方ですね。で、これね、まあ、頭落とさんでも、こうして、頭付きでおろしてもいいと思います。こういう感じで。本当に骨が硬いんでね、下手に包丁でガンガンやっちゃうと、包丁の刃が悪くなってしまいます。まあ、レバーとかだったらいいと思うんですけど、こういう薄刃でさばく場合は、まあ、わざわざ硬い頭を落とす必要はないのかなと思います。こんな感じで簡単にね、さばけますんでね。本当に包丁はね、簡単に入ります。すごくおろしやすい魚ですね。身もしっかりしてるし、骨もしっかりしてる。魚さばきにはもってこいの魚なんですけど、いかんせん毒がね、怖いですわね。はい。こんな感じですね。パカッと。パカッと。こっちが内臓入ってた方。こっちが内臓取ってある方ですね。こっちの魚の方がもう断然クオリティ高いですね。油の乗りが全然違います。こうしてみるとよくわかりますよね。まず幅が広いのと、ここのラインと、ここを見てください。お尻の穴の真上ら辺、油の乗ってる魚っていうのは、ここに油溜めますんでね、おろした時にこういう白い油がいっぱいついてる魚っていうのは、ものすごくいい魚ですね。これめちゃめちゃいいアイゴ。俺こんなアイゴ初めて見た。さて、そんなこんなで煮付けがいい感じだと思います。なんか臭い。煮だれの美味しい匂いはするんですけど、奥底にうんの匂いがしますね。これはどうだろうか。よし、そしたらアイゴのお刺身作っていきましょう。まずは腹骨をすいていきます。お腹広いですね、やっぱりね。でも腹骨はとっても引きやすいですね。深く入ってそうに見えるんですけど、もう全然深く入ってないです。すごく浅いです。もうこんなもんです。こんなもん、ほんとペラペラですね。で、血合い骨を取っちゃって、こっちも血合い骨を落とします。で、内臓がついてた方も一緒ですね。血合い骨を落とします。そしたら皮引いていきますね。まずは内臓付きの方から。アイゴの皮は結構丈夫いので、皮引くの簡単です。結構ギリギリ攻めても皮切れませんので、ギリギリ攻めてあってください。お腹のところは白い油、こういう風に残ったら上手に引けたよっていう合図。はい、では油がすごい方いきます。こっちすごいと思いますよ。で、魚っていうのはね、油がある魚ほど皮引き簡単です。油で滑りますんで、包丁が。ほら、すごいな、こっち。これはうまいと思う。問題はね、磯臭さがあるかないかですよね。僕もここまでのアイゴを食べるのは初めての経験なので、ものすごく楽しみです。そしたら食塩水を作って、で、先ほど皮引いたアイゴをそこで泳がせます。で、表面のぬめりを落としていきます。表面がぬるぬるっとしてきたら OK ですね。そしたらお皿を2枚用意して、この大葉の敷いてある方に血抜きしてある方を持っていきましょうか。この油がすごい方ですね。まずはハラミの方。ハラミの方はね、細く糸作りみたいにしましょうか。こういう風に切って、こう盛り付けで、背中の方は薄く切っていきましょうか。薄作り。油塗ったんですかっていうぐらいテカテカですね。すごいいい刺身これ。よし、はい、 OK。 そしたら何もない方に血抜きしてない方ですね。お腹の方は糸作りで、背中の方は薄切りに同じように切っていきます。厚さもできるだけ同じように。あ、でもね、もう切ってる段階で分かりますね。こっちの方が包丁が入りにくい。はい、これでアイゴのお刺身の完成。はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。アイゴの内臓の煮付けですね。こう煮てみて分かったんですけど、この油の部分、これ全然溶けないですね。原型をとどめたままです。で、ほぼね、油なんですね、これ。奥に行くと、ちょっと内臓の、うわ、ちょっとまだ内臓のカスがあるな、これ。これ見なかった方がよかったかな、これ。これなんでしょ、くっ
せうくせ開いたらくさ心拍が速くなったぞ。むっちゃ臭い。これね、ダメだ。割らないとダメだったかも。これやっちゃったな。食べますよ、ちゃんと。ちゃんと食べるんですけど、一度これ置いときます。まずはお刺身の方からいきます。じゃあ、この内臓ついた方の油控えめの方からいただきますね。お醤油にちょんと。いただきます。いや、むちゃくちゃうまいよ。全然磯臭さないですね。ものすごく脂の乗って美味しい白身ですね。歯ごたえのある白身というよりかは、結構ねっとりめの白身ですね。じゃあ次こちら。脂のたっぷりだった方。こちら、いただきます。うわ、全然違う。こっちも臭みはもちろんないんですけど、刺身のランクが2つぐらい上だな、こっちの方が。めちゃくちゃうまいな。アイゴって油乗るとこんなに旨味が強いんですね。油が甘え。ハラミの方うまっ。これは下手な白身より美味しいです。次は問題のこちらですね。開くと臭いんで、ちょっと閉じてあります。で、中身のカスとかは食べちゃうと、ちょっとやばいかもしんないんで、ゼンマイのところだけ食べますね。ここいただきます。いただきます。臭いですね。臭みはあるんですけど、あー、なるほど。これはね、相当好き嫌い分かれる。かなりほろ苦系ですね。口の中入れた瞬間に最初に来るのは、まず、アイゴの磯臭さ。内臓はさすがに磯臭い。で、次に来るのが、このほろ苦。でも苦いの苦手な人は、うわーってぐらいの苦さですね。で、油はそこまでくどくないです。ちょっと下処理ミスったっていうのもあると思うんですけど、まあ、それ以前に、やっぱり結構匂う部位ですね。好き嫌いは分かれますね。僕はちょっと苦手ですね。はい、ということで、今日はこちらの、アイゴの内臓の煮付けとお刺身ときましたら、お飲み物、こちらでいきたいと思います。せーの、でん、ギーロのやつ。今日は、フリーでいきたいと思います。なぜかというと、今から市場に行きます。これ実は今、早朝の撮影でございます。僕は早朝にアイゴの内臓を食ってますからね。はい、こちら。9対1ですね。フリーはこんなもんでしょう。いただきます。ジュースですこれは。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで、今日は油のりのりのアイゴを食べてみましたけども、うまかった。今まで食べたアイゴで冗談抜きで一番うまかったですね。今日のアイゴが九州の方で採れたアイゴなんですけど、愛知県でここまで油の乗ってるアイゴは見たことないですね。九州の魚はうまいですね、本当に。同じ魚でもやっぱここまでクオリティが違うんだなと思いましたね。で、僕の気になってたアイゴの内臓なんですけど、僕はちょっと苦手でしたね。で、もしかしたら、ちゃんと下処理すれば美味しいかもしれません。なので、またリベンジしたいですね。というわけで、今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。